Come on, pal. Get down. Down. Go, go, go. Oi. And what's on your side? Come on. Open my big door. Hey, come on. Stay in the car. Bye bye.バイパーを。So hot in the car. Come on. Come on, Pao. Come on.珍しいな、降りないの。いつも飛び出てくるのに。おい。Stay in the car? Huh?何を考えてんの君は。よいしょ。よいしょ。パオカモン。ヘイ。たまに不可解な行動するよね。パオ。ヘイ。You want to drive more? やっと出てきたね、君は。暑いか。皆さん、こんにちは。今日もフィリピン・パラワン島プエルトプリンセサからお送りしています。いつものマリア農園です。今日が2024年3月26日火曜日です。もう本当に夏の気配ですね。もう午前中から30度超えてね。いや、暑い暑い。気持ちいい暑さです。もうカラーっとした暑さですね。今日も、ちょっと見えないね。いただいてるメールがあったんで。これだ。ちょっとメール読んでおきます。こんにちは、誠さん。私のメールを動画で取り上げていただきありがとうございました。37歳の年収600万で自慢してしまったものです。これ今朝公開になった動画ですよね。あ、ご覧になってない方ね、ちょっとこれにサムネ出しておきますけど、またあの概要欄にねリンク貼っておきますんで、そちらをね見ていただいてからの方がいいと思います。ちょっと続けます。37歳の年収600万で自慢してしまったものです。はい、皆さんからのコメントも目を通しました。今これを昼休みに書いています。来たばっかりのメールかな。私よりずっと年上の方々からのコメント、私なりに考えさせられました。今30代の私にとっては見えない世界かもしれませんが、年を重ねて50代ぐらいになれば違った考えが出てくるのかもしれませんね。しかし今37歳の私にとっては、一生懸命働き金を貯めて彼女との関係を深くしていく、これしかないと思い頑張って仕事をしています。22歳のね、マニラにいる彼女。一つだけ誠さんのおっしゃっていたことに反論があるのですが、彼女が他の男ともつながっているのではないかというところに関しては完全否定したいと思っています。はい。確かに KTV の仕事は飲みに来た男たちの相手をすることですが、それはそれ、店の中で接客をするということに徹しているのです。仕事は毎日だいたい深夜2時。お客さんがいないときは12時に終わることもあるようですが、だいたい帰ってから
私に連絡があります。私も寝ている時間に入っているので、ごく短時間ですが3分でも5分でも毎晩ビデオチャットをしています。また誠さんがおっしゃっていたのは、他に深い関係になっているお客さんがいたとしても、多分私よりずっと年のいった方なので、多分彼女は私を本命と考えていることですよね。それはそれで嬉しい考え方なのですが、彼女に限って他の男となど絶対にないと言い切れます。はい、勝ち組負け組などという言葉を批判する方も多いようですが、人生勝ち負けではないでしょうか。私たちは競争社会に生きています。勝者がいれば敗者がいる。その中で私は勝者になりたい。それだけです。やはり周りを見て自分と比較してしまいますよね。年を取ると人と自分を比較するということも無意味になってしまうのでしょうか。今のところ私にはまだそれが分かりません。誠さんだって今年収がいきなり600万円になったとしたら素晴らしいとは思いませんか。もっと幸せだとは思わないでしょうか。私は今見える幸せを追いかけていきたいと思っています。皆さんたくさんのコメントありがとうございました。というね、返信というか動画に対するね、またメールをねいただきましたけれども、まあいいんじゃないですかね。信じてるね、他に男がいるんじゃないかってね、勘ぐったことね、失礼しました。いないですよね。信じましょう。勝者敗者っていうのにね、ちょっと関してね、このやっぱりね、動画をご覧になってメールをねいただいた方がいて、一度ねオフ会にも来ていただいた方で、ちょっと名前は伏せますけれども、S さんっていうことがメールをいただいて、これメールの内容を読めばあの人だなって分かる方ね、そのオフ会、ちっちゃいオフ会だったんでね、参加した方は分かると思いますけど、その S さんのね、メールを読ませていただきます。誠様、 S と申します。いつも動画楽しく見させていただいております。勝ち組になる年収600万円の将来設計を見て感じたことを書かせていただきます。はい、このメールは僕のこれまでの経緯の内容が中心で、決して自慢ではありませんが、長文になりますので面倒でしたら削除してくださいということですが、読めます。僕は28歳の時、結婚を機に働いていた商社を退社して、妻が経営する洋服などを販売するブティックを一緒にやっていくことになりました。予想とは裏腹に会社は右肩上がりを続け、数年後には年商150億円を超える企業に成長していました。お金があれば幸せになれると信じていたのですが、何でも買える状況の喜びは1年も続きませんでした。それからの長い時間をどうしたら幸せになれるのかという果てのない課題に向き合うことに絶やしてきました。10年ほど前から仕事に全く情熱を持てなくなってしまい、生活を維持するためだけに会社を存続させていました。ほとんど会社には行かず、楽しいことを見つける旅ばかりしておりました。長く持ったとは思いますが、案の定昨年の8月に会社は倒産してしまいました。倒産後の数ヶ月は生活が一変し、悪夢のような状況でしたが、不思議と心は落ち着いていました。ありがたいことに、経営している乗馬クラブは手放さずに済み、以前お金を貸していた友人が毎月、今の僕の生活に必要な程度の返済をしてくれているので、なんとか生きております。昨年初めに誠さんの動画に出会い、幸せそうなパラワン島での生活やご家族、ご友人、近所の方々とお付き合いをする誠さんが輝いて見えました。誠さんはじめ動画をご視聴の方々は様々な思いと経験をされていることと思います。動画の37歳の方も今しか経験できない大切な時間を過ごされているのでしょう。
今思えば僕の無駄な10年も必要な時間だったと確信しております。そう思えるのも誠さんの動画のおかげです。僕は現在54歳です。やっと自分らしい生き方に向き合えるスタートラインまでやってきました。なぜだか今が一番幸せです。長々と恥さらしな内容ですいません。重ね重ねになりますが、誠さん動画を本当に楽しみに見ておりますので、ありがとうございます。どうかお体ご自愛ください。そして誠さんのご家族、動画に出演されている皆様の幸せを祈っております。 S って書いてありますけどね、S さんもね、今朝公開になったその動画に対してね、こんな思いだっていうので、すごいですね。150億円を超える企業ね、まあね、お金があってもっていうことをね、ちょっと言っていただいたわけで、うん、ね、そうね、37歳のこのメールいただいた方にとってまだ見えない世界でしょうね。もっとやっぱり時を過ごしてみて、いろんな状況に出会って、いろんな人に会って、考え方って変わるんだと思うけど、経験を積んでいくうちに、50代ぐらいになれば違った考えが出てくるのかもしれませんね。うん。出てくるかもしれないし、それがね、60代、70代になっても出てこないで、やっぱり、うん、お金っていうのをね、追いかけていく人もいるし、それは様々ですけどね。どっちが幸せかって、まあこれはね、考え方にお任せしますけど、37歳の私にとって一生懸命働き、金を貯めて彼女との関係を深くしていく。うん、頑張って仕事してください。30代、あるいは40代ぐらいってやっぱりもっともっとって、なんかこう夢作って追いかけていくと、その夢って何かって言ったら、やっぱり金って大きなもんじゃないですか。成功したい。僕もありましたよ。20代ぐらいの時ね、あと30代入ってすぐぐらいの時で、もっともっとって思ってましたね。だからいいんじゃないですか、その若い時はそれで。で、いろんなね、経験を積んでいく。やっぱりある時、あれ？俺の幸せって何？って考えることが出てくるんだよね。出てこない人もいるかもしれないし、それはそれ、いろんな考え方があるし、うん。あ、僕が言ってきたことに反論？彼女が他の男とも繋がっているのではないこと。うん、完全否定。はい。否定してください。僕はもう、これ、勘ぐって言っただけなんでね。K2B の仕事は飲みに来た男たちの間、うん。店の中で接客をすることに徹しているので、毎晩ね、彼女が帰ってから、短時間だけどビデオチャットをしている。うん。大変ですよね。寝てる時にね、起きて。うん。僕が言っていた、深い関係になってるお客さんがいたとしても、多分私よりもずっと年のいった方なので、多分彼女は私を本命と考えているということですよね。うん。もしそうだったとしたら、そうじゃない？例えば60代ぐらいでもすごくイケてるジジイなんかだとね、そっちが勝っちゃうかもしれないけども、大体、その、KTV にハマっていってる人たちって、僕のね、思い、考えだと、37歳のね、若いね、あなたの方がいいんじゃないかなと思う。やっぱりどんなね、フィリピン人だって年は関係ないって言うけど、あれはもう真っ赤な嘘で、若い方がいいですからね。うん。他の男だと、絶対にないって言い切れます。いいんです。信じましょう。勝ち組負け組などという言葉を批判する方も多いようですが、人生勝ち負けではないでしょうか。うん。私たちは競争社会に生きています。勝者がいれば敗者がいる。その中で私は勝者になりたい。うん。そうね、競争社会であって、特に、まあ、会社の中なんかにいると、勝ち組はどうなんの？出世していくの？出世しないで万年平とかね、いい年になって、なんだっけ、役職の下のって、なんだろう、係長か。そこら辺止まりって言ったら、これ負け組とか言われちゃうわけ？まあちょっとよくわかんないけど、うん、競争社会に生きてるね、まあ、勝ち進んでってください。うん。
周りを見て自分と比較してしまいますね。年を取ると自分と人と自分を比較するということも無意味になってしまうのでしょうか。あのね、比較のその何ていうのか、何を比較するのかってことをね、あの多分ね、このあなたが言ってるのはどっちが金を持ってるかっていうんだったら、もう明らかに金持ってる方が勝ちじゃないですか。でかい家住んで金持ってるよっていう方が勝ちであるけれども、ただ前も言ったけれども、でかい家に住んでいい車たくさん持ってね、若い美人の神さんいても幸せじゃないって人もねいるかもしれないでしょ。いつも何かをこう渇望してるっていうの、満たされないっていうの、それがあまり幸せとは言わないよね。だとしてもなんかそうじゃなくってもね、ちっちゃいアパートに住んでて、まあなんとかやっていけるぐらいの収入があってね、でも毎日ね家族で夕食食いながらね笑ってられるね、例えば子供の顔見ながら、あ、ね、こいつも大きくなったななんて笑いながらね過ごすって、そういう幸せ、わかんないかなまだね。うん、自分と人を比較するのは無意味になってしまう。うん、今のところ私にはまだそれが分かりません。うん、分からないと思います。だからね、頑張ってください。今できるのはやっぱりガンガン働くってこと。うん。まこさんだって今年収がいきなり600万円になったら素晴らしいとは思いませんか。いいでしょうね。この生活しててね、600万つうと月に50万円。例えば YouTube のね、この収入がね、毎月50万円あるって言ったら、それは嬉しいでしょうね。でも僕生活変わんないですよ。今もね、食べたいもん食べてるし、そんな贅沢はしてないけど、持ってる車ちっちゃいしね、別にもう十分かな。ただね、600万収入があったとしても、例えばあなたの今の生活、ね、じゃあ僕がその入れ替われるとしたら、入れ替わりたいかって言ったら僕は答えはノーですよ。僕はこの生活の方がいいんで。あなたが想像したね、僕の年収、200万捨てたんだっけ？うん、例えば200万の収入の方が、今あなたの600万の収入の方と僕は変わりたいと思わない。そういうことなのね。今カメラが傾いちゃった。あれって感じかな。うん。ね、もっと幸せだと思わないでしょうか。うん、僕は、そのあなたの状況に今入れ替われたとしても僕は幸せではないです。今の方が幸せです。私は今見える幸せを追いかけていきたいと思ってるってね。うん。追っかけてください。やっぱりその、なんていうのかな、過ごした時間によって自分の感じ取る、要はその感性とか感覚とかって変わってくるものだし、うん、今ね、30代のガンガンね、競争社会でね、仕事してるあなたに別れって言っても、これは無理なことなんで、あと、まあ、彼女ね、うん。大事にしてね、うまくやっててください。あとね、コメントでいろいろもらってたけれども、前言ってたなんだっけ。60までに4000万貯めるって言ったけど、コメントでもいただいてたけどね、カメラ回ってんの、ちょっと気持ち悪いな。ほら、子供を2人作りたいって言ってたけれども、奥さんのその妊娠期間ね、出産間近とか、そこら辺共働きできないし、あと子供がちっちゃい時って面倒見るのどうすんのって、奥さんが面倒見るとしたら共稼ぎできないですよね。あとで子供たちの教育資金ってすごいバカになんないと思うから、うん、しっかりとねそこら辺計算してうまくやってください。うん、まあでも頑張ってほしいですね。37歳ね、こういう若い方にねメールいただくと僕も嬉しいです。まあ、本当にね、たくさんのいろんなね、意見、こう思うっていうね、コメントでいただいてね、僕も嬉しかったです。僕も若い時ね、そう思ってた時期ありますよ。もっともっとって言ってね、でかいマンションに住みたいなとかね、なんか高い車買いたいなとかね、車なんかどうでもよかった。でもなんかその、富豪としてね、その、富豪というか記号として、うん。前も言ってたけど、これも自慢じゃないけど、例えば、当時流行っててバブルの時期にオークションに住んでね、ドイツ製の高級車買って、はい、それで幸せですかって、俺もっともっとと思ってましたよ。
ある日でもね、あれって思っちゃうわけね。これ俺やりたいことじゃないよねって、なりたかった自分じゃないよね、思うわけですよ。うん。それは早かったけどね、僕は33ぐらいの時にそう思ったかな。ほんで仕事ガラッと変えちゃうんだけど。うん。だからそういう風になんか天気が来る人もいれば、来ない人もいるし、で、どっちが幸せかはわかんないです。僕はその変わっちゃった方なんで、変わんないでね、ガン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 やってくる人、それはそれで幸せだと思う。ただね、どうなっても人と幸せの度合いっていうのは比べるもんじゃないってことは、これは逆にね、僕が言い切ります。はい。ね、今日のこの動画にもね、コメントいただけると思いますけど、また僕からね、特にコメントに対して返信しませんけれども、37歳のね、あなた、その22歳の彼女とね、今年中に結婚予定だって言ってたんだよね。うん、結婚してから、日本呼び寄せるのに、ビザ待つのに半年ぐらいかかるのかな。うん。まあでも日本に来てね、幸せにやっていければいいですよね。また彼女がね、結婚してから奥さんになって日本に来て、こんな生活だよなんてのがあったらね、またメールで教えてください。僕思いっきりおめでとうって言いますから。はい。今日はこの辺で失礼します。